な。全部うちの効率4つけてから。こんにちは。はい、え、死んだけど。死んでるマジで今の何だったんだ。こんにちは。こんにちは。こんにちは。怖い。普通に怖い。マジ一旦下行く？一旦下行く？やば。あ、やばい。え？やばくないか。え、これってマグマだね。キャラコン、キャラコンか？これキャラコンゲー。え、これさ、落ちたら燃えるの？死んだら。サビや。サビ。このマグマめっちゃ深いわ。気をつけた方がいいぞ。人3人ぐらい浮かさせて、マジで。アイテム焼けたって。マジで無理。マジで無理今の。本当にやめてほしい今の。言った瞬間に。ね、どこで鉄取れるか知ってる？てか、釈迦さんの穴で取れますよ。釈迦さんの穴？穴？あの分子をなんか丸太使っていいの？釈迦さんの穴はなんか誰でも使っていいらしい。なんか釈迦さんの分子や牢獄の方の噴水広場のなんか右に行くとなんか釈迦さんの穴左にあるから、そう、そこで釈迦さんの穴で掘れるらしい。バカ笑ってる。誰でも使用可能なんだよね、釈迦さんの穴は。うん、うち釈迦さんに許可取ってないけど丸竹さん経由で使っていいって言ったから。釈迦さんの穴は誰でも使っていいよ。ねえねえ、やばいよお前笑ってんの。釈迦さんの穴使っていいらしいから使うか。お前釈迦さんの穴勝手に使っちゃダメでしょ。お前か。あのさ、一番爆笑してるお前が一番悪いからね。大丈夫大丈夫。なんかうちらが悪いんだってるけど、そうでしょ。うん、釈迦さんの穴みんなで使ってるから多分大丈夫。笑ってるやつが一番悪いよこれ。悪質。お前なんだろう。今まで自分で取ってこなかったらどうしてたの？いや、鉄を必要としてなかったね、何も。必要、うん、鉄がいるもの、何も。何ヘラヘラしとんねん。で、笑ってんの？ここなんで？なんで？意味がわからないよ。意味がわからん。え、何が面白いですか？ちょっと待って、何何何何、怖いよ。何でもないです。ちょっと待って、早く行こう。あれ、ゾンビじゃないか。待って、ロマンさん両肩に乗ってる。すげえ。あ、そのパターンあるんだ。ガンダムみたいになってる。怖いでしょ。本当だ、ガンダムだ。ここからキャノンボール。中入って、中入って、中入って。かっこいい。これ、オウムみんなここ入れようぜ、一旦。そこ、ハッケで、オッケー。すげえ、これめっちゃいい。これおもろいな。猫ミームのあれ思い出すな。これかわいい。ま、猫ミーム感あるな、すごい。かわいい。すごいな、これ。塊のせ、え、固まってる、うち。なんで？大丈夫ですか？ダメ！ダメそうだ。え、待って、固まった顔が。顔？痛い！のおかげで。なんで殺しちゃったの？え、なんか目の前にいたから適当に撃ったら一発で死んだ。
強すぎたか。強すぎた。え、これマジで強い。撃ってみていい？いや、無理。死ぬ。え、死ぬんかな？多分死ぬ。俺装備してないもんって。え、装備してなかったらワンパン？あ、じゃあさ、溜めないでさ、うん、軽くジャブで撃ってよ、じゃあ。あ、ジャブなら大丈夫だわ。確かに、ジャブなら平気だ。目いっぱい溜めたらやばいの？溜めたらやばいね。ちょい溜め、ちょい溜めしてみて、じゃあ。やばい、やばい。痛すぎる。なんか今のフルチャージだったらしい、ごめん。うちの弓の打ち方が下手くそだったみたい。やってるよ、それは。あかりん、大丈夫？あかりん大丈夫？夢か。あかりん、ごめんね。全然大丈夫。天さんもすいません。悪魔は見てた。大丈夫？いやでもさ、あかりんごめん。うん、殺戮マシーンじゃない。いやでもあかりん聞いて。あかりん殺した。あとうちさ、なんかカメラ壊れたって言ってたじゃん。あかりんが死んだ途端にカメラ直った。うらら、マジでありがとう。でももう殺さないで、ね、ごめんね、もう殺さない。さっきなんかバニラさんでも試し撃ちしたんだけど、死んだからもう撃たないって決めた。強すぎるよそれ。ちょっとエンチャントしたら強すぎたわ。試し撃ちだったんだ。うららさんは殺戮マシーンになっちゃったのかと思って。そう、あかりん燃やして遊ぼうと思ったら燃やすどころか貫通して死んだ。ごめんね、あかりん。遊ばないで。分かった、ごめん。うん、大丈夫、全然大丈夫だよ。よかった、元気でいてね。ウーパー。でも、何回も協力するから、やりたいんだったら。やべえ、なんかピチャピチャしてない？やばい、壁をこぼした。ああ。やばい、PS5 が。ああ。ああ。やばい、終わった。いいぞ。ああ。やべえ、初めてこんなに飲み物こぼした。ちょっと待って、やばいやばいやばい。閉じ込まって。来てます。うわ、やべこれ。ちょっと待って。一回離職するわ。いないよね。もうマジなえさー。もう無理。スマホもスイッチも PS5 にも全部、てか全部カフェオレ使った。これもう PS5 とスイッチ壊れたかもしれん。最悪、マジでめんどくさいところにこぼれた。池内、まだ吹き終わってないんだよね、これ配信終わるわ。とりあえず。はっ、マジでね、被害甚大でしばらく戻ってこれない。殴ろうぜ、飛びに。さよなら。